はいどうも、リークです。今回の主役はこちら。もう僕のチャンネルではおなじみのサイレンの仲間ですね。今このチャンネルでは、オーサイレンとレッサーサイレンの動画も上げておりますので、まだ見てないって方は、ぜひ下の概要欄から飛んでみてください。で、今回お迎えしたこの子、種名をセーブレッサーサイレンと言います。セーブレッサーサイレン。分類は、サイレン上科、サイレン科、サイレン属に属するサイレンの仲間です。前の動画でも話したんですけど、このセーブレッサーサイレンもともとはレッサーサイレンの亜種だったためにこの名前になってるんですけど、もう独立してて、この独立後の和名がはっきりしないので、もしかすると今後名前がセーブサイレンとかに変わるかもしれません。ただ今一般的に広く使われているのが、このセーブレッサーサイレンという旧分類兼流通名なんで、一応今回はセーブレッサーサイレンと呼称します。話を戻しまして、セーブレッサーサイレン。分布はこんな感じで、アメリカ合衆国、ミシガン州南西部からテキサス州南部にかけてと、メキシコ合衆国、ベラクルス州トゥスパンに局所分布していて、沼や池などの湿地に生息しています。この子たちも基本は完全水生ですが、水が干上がってしまっても休眠状態になることで成長2年は耐えれます。全長は最大70センチほどになる大型サイレンです。一応元亜種である昔リオグランデレッサーサイレンとされていたセーブレッサーサイレンの南西部個体群が最大70センチ。その他のセーブレッサーサイレンは最大50センチで、日本に来る奴らはそこまで大型化しないっていう人もいるんですが、実際60センチまで育った個体とかもいたんで、シノムニになったぐらいですし、環境次第で同じくらいに大型化するポテンシャルはあるかもしれないですね。食性は肉食で小魚やミミズなど基本的には何でも食います。寿命はこちらははっきりとはしないんですが、同属別種のグレーターサイレンでは飼育下で25年生きた事例があるので、多分20から30年くらいは生きると思います。繁殖形態は体外受精で、オスが水草を巣穴に運んで、その水草にメスが卵を産みつけるという形態をとっています。メスの産卵が完了して巣を去った後に、オスがそこに精子をかけて卵を受精させます。ここら辺は典型的な体外受精ですね。孵化するまでの数ヶ月間と、孵化後1週間ほどは巣穴を清潔に保ったり、外敵が来たら追い払ったりなどの子守りをオスが担当します。1回の産卵で約120から300ほど生まれてきます。で、このセーブレッサーサイレン、流通の方なんですけど、めちゃくちゃレアな種類で、しっかりセーブレッサーサイレンとして来るものだと数年に1回程度ですね。今年はサイレン種類のバリエーションが過去一来てるんで、もしかすると近いうち来るかもしれないですね。ただ最近ですね、種類の童貞が怪しいサイレンが結構来てて、かなりごちゃごちゃしてます。あれこの前この模様のやつ西部で売られてなかったっけっていうのが今度東部で来てたりとか、逆もしかりですね。なんでもうショップの言ってることはほとんど当てになりません。今多分無印、東部、西部、どのラベルインボイスでも全部ごちゃ混ぜできてると思います。今回僕がお迎えしたこの子は無印のレッサーサイレンとして来てたんですけど、見た目模様的にはセーブレッサーサイレンっぽいんですよ。ただまだかなり小さくて、もし成長が早くに止まって38センチ未満に収まるようならレッサーサイレンの可能性が高くなります。見た目で種の判別が難しい分類ですんで、欲しい種類がある場合はしっかりその種の特徴が強く出ている子を選んだ方がいいですね。値段はセーブとしてきているものだと1匹5から8万円くらいです。かなり高めです。そもそも激レアなのと、アメリカ産の指でいつか本当に来なくなる可能性もあるので、欲しい方はお早めにって感じですね。飼い方としては、まずケージはしっかりとした蓋付きの70センチクラスのものが必要になります。あとはシェルターや床材なんかもあるとストレスフリーで飼えそうですね。水は普通に水道水でいけます。水温は25度前後くらい。アメリカ産の指ですけど、特に低温に維持する必要もないし、そこまで熱くならなければ大丈夫だと思います。この子たち結構水汚すんで、フィルターとかもあると便利ですね。餌は基本4日に1回くらいでいいと思いますが、この子はまだかなり小さい成長期なんで、僕は多めにあげてます。ただ肥満とかのリスクもあるので、そこら辺は各個人の判断にお任せします。あげるものとしては、ミミズや赤虫、あとはそこまで用の人工飼料なんかを食べてくれます。日々のメンテナンスとしては、汚れてきたら水替え、月に1回くらいの頻度でケージやシェルターも掃除します。と飼育はこんな感じです。では最後にこの子の身体測定だけして締めようと思います。大きさはこんな感じ。約28センチ。まだまだ小さいヤングサイズですね。体重は 32g。来年また測って成長度合いを見ます。ということで今回の動画はこの辺で終わろうと思います。次回はこの子の餌入りの動画を上げようと思いますので、気になる方はベルマークをオンにして次回の動画更新をお待ちください。概要欄に Twitter の URL、再生リスト、その他いろいろな情報を書いておりますので、興味のある方は読んでみてください。今回の動画良かったと思ってくれた方はグッドボタンの方よろしくお願いします。このチャンネルでは他にも様々な生き物動画を上げておりますので、気に入ってくれた方はチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またね。